一旦動いた9羽の町田を切って前に出ていきました。町田は3番手で後ろの様子を見てもう一回動いていきます。先頭様の浅井康太、前々行きましたが、9羽の町田隊がそれを叩いていって、さあ先行態勢か。2番の山田洋平は溜めて回っています。6番手、1番の菅高澄も足を使わずに後方8番手溜めて一撃の競争で、ジャンの3コーナーから4コーナーです。先行は9番の町田隊が、町田がライン3人で先行態勢です。マーク5番の小倉隆二、6番の阿竹聡、さあこの3人が先行体制です。中段キーパー様浅井光太で4番手、2番の山田洋平も6番手、1番の姿依然として8番手で2コーナーからバックに入ります。さあ後続1本ですが、中段4番手から3番浅井光太のまくり、3コーナー過ぎから様の浅井のまくり、3番手の外を越えてじわじわと迫ってくる。4コーナーから直線です。キーパーの町田大河、番手5番小倉隆二詰めてきますが、キーパー町田大河押し切ってゴール。キーパーの町田東大輝、まずは8番の高血を叩いて先制していきました。3番阿竹聡、短期7番の横山久則、9番の渡辺も前々に攻めていきます。8番の高血も3番手のうちで粘るような形になりましたが、8番の高血ここで冷静に下げていきましたが、下げた位置は4番手です。7番横山すんなりの3番手、9番の渡辺正也は中段回って4番手、8番の高血がインで粘って、さあここで9番の渡辺が動いて、じゃあの4コーナーから最終周回、さあ隙を見てかましていきました。9番の渡辺正也です。6番の2頭周回乗って2番の姿俊敏にこの3番手につけました。あとは8番の高血後方の8番手、2コーナーからまくっていきます。先頭9番の渡辺正也、渡辺のかまし、2番の姿が射程圏3番手後ろを見ている。8番の高血ヒロトが接近して4番手から3番手乗ってくる。1番の浅井康太、さあ2番の姿が3番手からスパート、直線コース。先頭9番の渡辺正也、番手6番の2頭周、外2番の姿和道抜け出して、2着は1番浅井康太。出るか、9番の林慶次郎、注目の一瞬ですが、さあ前に上がりました。5番の高久を切って9番の林が先制しました。4番の菅原がすかさず、さあ出た9番の林を切ろうと上がります。林も踏み上げますが、4番の菅原が切って、この上を7番の町田大が叩いて先行体制に入ります。さあ町田がジャンから一気に行きました。4番の菅原、前々に行って3番手をキープしました。2番の佐々木龍は4番手射程圏、9番の林慶次郎も仕掛けていって、さあ早くまくってくる。現在は3番手の外まで来ました。1コーナーから2コーナー、先頭は7番町田大河、町田の先行、林のまくりはちょっと厳しいが、4番の菅原は3番でキープ。あとはどうでしょうか、5番の高久雄介は8番手から溜めて一発の体勢でまくって、現在は5番手から4番手。さあ4コーナーから直線です。先頭は7番の町田大河、マーク1番の小倉隆二、さあ小倉が番手から詰め寄ってきて差し切ってゴール。2着はどうか。出ようとしています。赤番のホームです。9番の松岡先頭でしたが、4番の堀内が切って前前勝負。8番の中川がさあ2射で出てかけるかどうか。さあその前に6番の伊藤が動いて、4番の堀内を切って、8番の中川が出てさあ先行するか。6番の伊藤は3番手、4番の堀内は動いて中段の4番手、9番の松岡達弘は足を止めて7番手で、ジャンの3コーナーから4コーナー、先頭を走りました中川としました。中川は先行態勢ですが、さあ9番の松岡がジャンの4コーナーから走りまくっています。2キロ8番の中川、9番の松岡のまくりは現在中段の外まで来ました。1コーナーから2コーナー、2キロ8番の中川、マーク2番の三谷翔太、3番手6番の伊藤佑樹は3番手動けない。9番の松岡達弘は3番手がまず接近する。2番の三谷のボック、さあ9番松岡勢い止まったか、今度はカーテン7番の山田が突っ込んでくる。直線コース、先頭を走りました中川、中って6番の伊藤佑樹、外から1番の山口敦也か、山口か、5番の朝倉も突っ込んでいる。残り2周回、赤間のホームに入っています。先頭1番の山田洋平、山田が先頭です。8番の菅原がさらに動いていって、さあ前の位置を伺っていきます。1番の山田が先頭、さあ8番の菅原が1番山田を切って前に出て、さあ9番の町田がその上を発進、さあジャンの3コーナー、8番の菅原前々行きますが、9番の町田隊が叩き切って先行態勢に入ります。5番の小倉隆二が2番手、8番の菅原今日もこの後ろ3番手を取りました。6番2頭周4番手、1番山田洋平は5番手足を止めて、
そしてその姿7番手、2番の浅井は後方の8番手、2コーナーからバックに入ります。後方から2番の浅井、1番の山田が仕掛ける。先頭9番の町田大河、1番の山田のまくり。さあ3番手から2番手、渾身の一発決まるかどうか。先頭9番の町田大河、1番の山田洋平のまくり一発が決まった。直線コース先頭まくりきた1番山田洋平。さあ地元の G3 優勝のゴールです。2着に5番の小倉隆二。